はい。はい。では、はい。次はですね、はい。はい。座った状態というか、床でできる股関節、太もものストレッチ。なるほど。意外とね、皆さんこれ、するようで、ね、知らない。知ってるようで知らない。はい。おはい、何言ってるかわかりませんが、知ってるようで知らない。よく知っているような、ストレッチをやっていきたいと思います。はいはい、で、まず、股関節。はい。意外とね、伸ばしたりしないと、うん、腰が痛くなったり、はい、膝が痛くなったりする原因の一つになりやすいですし、やっぱりね、このあたりを動かしてあげることで、大きな筋肉、大きな血管通ってますので、はい、そこら辺がこうしっかりと動かすことによって股関節、下半身すっきりするので、この辺りから伸ばしていきたいと思います。はい。で、まずは座った状態で、はい、座った状態で、はい、両足を揃えます。両足を揃える。はい、はい。で、このまま、まずは体を前に、はい、倒していきます。基本的に、まあ、これ膝が浮いてしまうよっていう方は別に無理に下につける必要はないです。はい、僕もつきません。はい。で、足なんですけど、足の位置思いっきり手前に、手前、引けなくても足を前でも OK です。ああ、はい、前な状態で体を前に倒していただいても構いません。はい、はい。手はお尻の横、はい、股関節周りが伸びれば大丈夫です。なるほど。グリグリって倒す必要ないじゃん。伸びてるな、この辺、あ、ちょっとこう、ちょっと気持ちいい、伸びて気持ちいいなっていうところで止めてください。はい、大体10数えていただいて、はい、ゆっくり体を倒して10数えきったら、もう一度いきましょう。ぐーっと倒して10数えます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、体を起こします。ではその次に、はい、はい、両足、今足の裏揃えてますけど、右足横に伸ばします。はい、はい。で、ここから皆さん伸ばした足の方にこう倒し気味になるんですけど、この時に体を前に倒します。前。はい。前に倒すことで、内もも、右の伸ばしてる方の内もも。めっちゃ伸びてる。あとはこの裏ですね。はい。この辺りを伸ばしていく。ただし一つ注意があります。はい。倒す時に、右のお尻、右足今伸ばしてますね。右のお尻が浮かないように。こういうふうに。お尻はしっかりつけたまま、はい、倒し、倒すのが大事か、お尻が浮かないのが大事かっていうと、お尻が浮かない方が大事です。なるほど。はい。まあ、倒れないよ、お尻が浮かないようにすると倒れないよっていう方は、倒れなくても大丈夫です。前の方に倒して、10数えて。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。では足はこのまま右足を伸ばしますね。はい。左手を天井の方に上げたら、右の方に倒していきます。はい、伸びてる。体の横側と太ももの内、裏ももを伸ばしていきます。ぐーっと倒して10数えます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、戻してあげます。はい。そしたら右足は元の位置、真ん中に戻していただいて、左足を横に伸ばしていきます。はい、はい、体を前に倒します。10数えます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、OK です。
では右手を上げて左の方に倒していきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、振り戻します。めっちゃ伸びてます。内ももね、はい、すごい。あとは太ももの裏がすごい伸びるという方もいらっしゃいます。はい、はい、次はお尻、お尻、はい、を伸ばしていきます。はい、この状態からですね、足の裏をくっつけた状態から左足に少しだけ外に開いて、はい、右足は内側に倒します。ほう、はい、で左足の方に体を倒し、おお、そうすると左のお尻側が伸びると。伸びてる、はい、大丈夫っていう方は右足を後ろに伸ばします。そうですね、右足を後ろに伸ばしてあげて体を倒してあげるとさらに伸び感が強くなると思う。膝がもう浮いちゃって痛いよっていう方は無理はしないようにしてください。足は曲げたままでも構いません。はい、10数えていきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、あ、よく出て、お尻伸びてる、入れ替えていきます。はい、そうですね、お尻を、はい、足を手前に引いて、はい、膝を伸ばして倒していきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、 OK です。おお、伸びてます。はい、お尻の筋肉意外とすごく硬い、固まることが多いです。はい、立ってる時、座ってる時、特に使いますので、この辺り伸ばしてあげないと腰痛の原因にもなります。なるほど。でもね、しっかりと伸ばしてあげていることが大事だと思います。はい、足を今後ろの方にしっかり伸ばしましたけど、曲げたままでも構いません。うん、あとはいろんな方向に体を倒してあげることで伸び感というのも変わってきます。伸びる場所も変わってきます。なので体をね、少しいろんな方向に倒してあげて、ご自身が気持ちがいいな、あ、伸びるなっていう場所を探してあげてください。絶対にこの方向じゃないとダメっていうことはないです。これは全てのストレッチに対して言えることなんですけど、ご自身が伸びてるな、気持ちいいなっていう場所をちょっと探してあげながらやってみてください。はい。はい。はい。まんべんなくストレッチできた気がします。本当に思ってます。はい。本当に思ってます。本当に思ってます。はい。はい、はい、全体的なストレッチが終わりまして、はい、最後ちょっと動きたいなみたいな、少し動きたいなみたいな、少しね、はい、少しね、はい、動きたいなということで、今は、股関節、太ももお尻、あとは脇腹、肩の首とかですね、伸ばしていきましたけど、次はちょっと筋肉を使って体をね、もうさらに動きやすくしたいと思いますので、はい、まずは四つんばい、はい、両手をついて、はい、はい、四つんばい状態になります。はい、でそこからですね、右手は今上げれますか。上げれます。 OK、 では下ろしていただいて、今度は左手、はい、手を上げるときには耳の高さに上げてあげる。耳より低いとダメです。はい、はい、耳より高いに上げる。はい、 OK です。では次は右足を後ろの方に戻して、 OK、 はい、今度は左足を、 OK です。では皆さん、これができたら次は対角線上の右の手と左の足、
対角線で右の足と左の足を上げる。で、これでバランス取れるかなっていうのが。で、ポイントは肘、膝をなるべくまっすぐ伸ばしてあげる。大きくね、せっかく伸ばしたので大きく動かしてください。はい、では右の手と左の足、下ろします。今度は反対の対角線上、左の手と右足。はい、しっかりと伸ばしてあげて、はい、OK です。下ろしましょう。次は動かしてあげます。右の手、左の足、伸ばしたら、今度は肘と膝をくっつけて、はい、伸ばします。大きく大きく、体を動かしてあげる。しっかり肘と膝をくっつけた後、伸ばしてあげる。肘と膝をくっつけて、伸ばしてあげる。はい、あと一回。はい、OK です。では、手と足入れ替えます。今度は左手と右足、くっつけて、伸ばす。くっつけて、伸ばす。あと3回。1、2、3、はい、OK です。もう一セットずつやりましょう。右手と左足下でくっつけて伸ばします。2、3、しっかり伸ばしてあげて。5、はい、OK です。手足入れ替えます。左手と右足を。1、2、3、4、5。はい、OK です。お、結構意外ときついんですね。そうですね、体を支えるための体のお腹の筋肉っていうのもしっかりと使えます。はい、全体的な、ね、そうですね、今まで伸ばしてきた肩だったり股関節っていうのを筋肉を使いながら動かすことで、さらにまあ体の内の巡りをね、はい、よくしてあげて、はい、体温を上げることで、はい、すっきりすっきりしました。すっきりしました。クタクタにならないですかね。結構疲れるかもしれないですね。最初はちょっときつい、面倒くさいと思うかもしれないですけど、やっていくと意外とね、できるようになりますし、そんなに動くことが苦にならないんです。最初はやっぱりどうしてもね、体がすごいしんどかったりするかもしれない。痛みがあるとダメですけど、続けてあげることで楽になってきますし、できるようになってきます。はい。5回ずつぐらい。そうですね。5回ずつ。2セットぐらいですか。2セット、まずはやってみて。それがじゃあ10回できるようになるでしょう。なるほど。ヤッホーヤッホー。ちょっと疲れることでね、はい、夜もしっかり眠れますので。そうですね、まあ寝ることでもストレスは。誰かいる後ろ誰かいる誰かいる、はい、後半は山内選手の、はいはい、ガチガチムチムチトレーニングですどれだけ楽しそうなトレーニングするか。そうですね。はい、撮ってきます。お願いします。ありがとうございました、レストレーナー。ありがとうございました。